君誰ですか？今名乗っただろう。東武戦隊動物じゃ。我々はこの東武動物公園の飼育員をしているヒューマギアです。飼育員をしているヒューマギア。でもなんで人の姿をしてないの？滅亡人外ネットの方から聞いたんだ。この東武動物公園を破壊しようとする奴がいると。その名は仮面ライダーゼロワン。ゼロワン？ゼロワンは絶対にそんなことしないよ。いや、する。我々はゼロワンを倒すためにこの姿となり力をいただいたのだ。お姉さん、仮面ライダーゼロワンを呼んでもらえないかな？絶対に呼びません。だってアルト社長は今日ここに来ることを、みんなに会えることを楽しみにしてるの。なのに戦うためになんて絶対呼べない。そう。なら仕方がない。この会場にいる子供たちにも協力してもらおうか。子供たちは関係ないでしょ。関係ないさー。目的のために多少の犠牲も仕方がない。お前たちゼロワンをおびき寄せるためにここにいる子供たちに恐怖と絶望を与えるのだ。演奏。おい、ちょっと待ってよ。子供たちは関係ないでしょ。ねえゼロ。全然話が通じない。みんな大きな声でゼロワンを呼ぶよ。せーの。もっと大きな声で。せーの。一番大きな声で。せーの。ゼロワン助けてー。そこまでだ。Authorize. 変身。Rise. Jump to the star turns to a fighter kick. 貴様は俺か。俺は仮面ライダーゼロワン。みんな、お姉さん大丈夫？貴様が仮面ライダーゼロワンか。俺のこと知ってるの？俺も有名になったな。そんなこと言ってる場合じゃないから。ごめんごめん。仮面ライダーゼロワン、この東武動物公園を破壊するなど俺たちが絶対に許さない。破壊？いやいや、俺は破壊なんてしないよ。てか君たちは一体。よくぞ聞いた。我ら東武戦隊動物じゃ。動物じゃ。東武戦隊ってなんとか戦隊のパクリじゃん。違う。我々はお前を倒すために結成したのだ。この場所を守るために。この人たち、ここの飼育員をしているヒューマギアなんだって。なるほど。じゃあこの人は飼育員をしてるグイーン。はい、アルトちゃん。そんなことはどうでもいい。今ここでお前を倒す。お姉さん、とりあえずあとは俺に任せて。みんなのことお願い。動物じゃ。お前たちを止められるのはただ一人。俺だ。止められるものなら止めてみな。お前たち行くぞ。来い。ゼ
チーム5人こいつらは追加選手お前たちいつもちょっと調子よかったみんな力を合わせていくぞいくぞほっせっほっそうせっほっそうよしみんなよくやったぞよし動物じゃアタックだうまいいなワニあんこちゃんゾウアイちゃんアルパカタクト君ライオンバラット君フィニッシュ見たかこれが東武戦隊の力だ今のこの東武動物公園の動物たちの名前みんなこの後よかったら会いに行ってねいやそんなに動物たちが好きなのどうして言っただろうここを守るためだ俺はここを破壊したりなんてしない俺だってこの場所が好きなんだ騙されないぞあのお方が言ってたんだお前はここを破壊するとあのお方いやきっとお前たちはそいつに騙されてるんだってうるさいこれでとどめだ誰だバーワイ Authorize Common Rider Common Rider 変身 Shut rise Shooting 情けない姿だなヒデン社長エイムズお前も仮面ライダーかああ仮面ライダーバルカバルカだとそんな話は聞いてないぞこいつらの滅亡人雷ネットの仕業かわからないけど普通のヒューマンギアと違ってまだ心が残ってるんだほうだが暴走したことに変わりはないここでぶっ潰す何人来ようと関係ない我々が仮面ライダーを倒す行くぞヒューマンギアは残らずぶっ潰す